こんにちは、オリスタイルチャンネルです。いつもありがとうございます。今回はよく使う電動工具をきれいに収納したいと思います。最後までご覧になってください。
最後までご視聴ありがとうございました。後編もありますので、また次回の動画をご覧になってください。